こんにちは、チーフの三浦です。9月24日、本日のフロンティア TV を始めます。今日はリアリゾンさんなどの誕生日ですね。今日誕生日という方、おめでとうございます。さて、本日は賃貸見学情報1件、新着情報2件入ってきておりますので、そちらをご紹介させていただきます。はい、ホームページツイートのところにですね、9月14日減額情報はテラスハウス船津 2LDK 67,000円が65,000円、物件入荷したのがペット可能ですね。物件富士吉田市朝日 2DK 60,000円、これがですね、先週まで 3DK 65,000円出てましたけど、そちら決まりました。で、2DK の空き予定ですね、が出ております。で、もう一つ富士吉田市市も吉田の 1K 48,000円、アドミラブルという物件ですね、が出ております。10月下旬から入居可能なお部屋になっておりますね。こちらの 1K タイプですけれども、ちょっと物件写真が少なくて申し訳ないですけれども、こちらのですね、富士見バイパスの突き当たりぐらいのところに建て、ございますので、まあ、鶴方面、富士吉田方面、川口港方面、どこにもすぐ行けそうなところですよね。はい、こちら全室満室になっております。10月下旬から出るお部屋は301号室最上階角部屋ですね。まだちょっと、見えませんけれども、1階堂タイプのですね、動画等もありますので、そちらも参考にしていただければと思います。では本日はフロンティア TV を終了します。ご視聴ありがとうございました。